にて線路工事を行います。そのため5月21日は21時頃より桃山常用駅間で、また22日の日曜日は朝10時頃まで京都常用駅間でそれぞれ列車の運転を取りやめます。なおバスによる代行輸送は行われませんので、他の鉄道会社による振り替え輸送をご利用ください。ご利用のお客様にはご迷惑をおかけいたしますが、ご理解とご協力をお願いいたします。詳しくは駅のパンフレットまたポスターをご覧ください。この電車は宮古寺快速奈良行きです。東福寺、六地蔵、富士、上陽、玉水、木津、終点奈良の順に止まります。この電車は伊丹には止まりません。まもなく東福寺です。12時28分、ホーム変わりまして2番乗り場からの発車です。